はい、どうもー、はい、楽しいご飯の時間ですよ。ということで出来上がりました。ありがとうございます。お久しぶりの B 弁当インスパイア丼でございます。あだせ、あー、今日のもいいよ。今日のもいいですよ。はい、どうでしょうか。はい、ありがとうございます。間違いないやつでございます。はい、いきましょう。こっちも豪華唐揚げ大会、大唐揚げ大会の、スライドの人参唐揚げ、玉ねぎ唐揚げ、入り味噌汁です。いただきます。ちょっとこっちから行こう。汁と汁、液体と液体、まあしょうがない。ちょっと一回冷やします。はい、乾杯乾杯乾杯です。あー、おいしい、あー、おいしい。もうわけわかんない状態です。液体液体でいきますから。まあいいでしょう、いいでしょう。唐揚げを見せる。これです、これです。どうぞ。衣が、あ、おいしい。もう何回揚げも入ってる。全部剥がれてる衣が。でもいい。でもいい、でもいい。舞茸たっぷり入ってますよ。舞茸がたっぷり入ってますよ。どうしてもね、ちょっと待ってくださいね、ちょっと待ってください。本当ごめんなさい、ちょっと待ってください。玉ねぎもいいぞ。玉ねぎもいいです。よっしゃ、よっしゃ。これ、分厚く切りましたよ。今回も間違いないんだから。あー、おいしい、おいしい。おいしい、おいしい。あ、これもいい、あ、これもいい。あ、しょうしょうもちょっといい。近いと思うんだよな、 B は近いと思うんだよな。 B は近いと思うの、思うんだけど、またちょっと違う。近いんだけど違うんだよな。何なんだろうな。うん。ちょっとだけ喋そうな、あれ。何なの。油が足りないのかな。これもいいからだけですか。
これ手作りのやつね、スライド、大唐揚げ大会のスライド。まだ美味しいわ、まだ美味しい。卵は最近とんでもなく高いじゃないですか。だからさ、肉はさ、正直どうしようかなと思ったんですよ。でもね、やっぱりさ、食べるときは食べると、これしたいけど、1個にっていうのはちょっとさ、そういう気持ちにはなれなかったよ、正直言って。なれませんでしたよ。マジでよ、 B のさ、インスパイアやるっていう日にだよ、その会議ですよ。溶ける卵2にしたいから1にしようかななんてことはできないよ。まあ、おいしい。本当に年に何回もやらないんだから。色があれだけどね、あれですけど、舞茸の汁にしてるから、おいしい。本当に当たり前にいつでも弁当も、オーナー弁当も食べれてた、あの時期が、あれが、ね、どんだけ幸せなことだったかって、そういうことですよ。当たり前になっちゃって普段気づかないんだよ。仕事辞めてもさ、弁当屋さんはずっとあるだろうから、月にね一回くらいさ、旅に行けばいいやと、寂しいけどそうしようって思ってた、そのぐらいの話だったんですよ。まさかね、亡くなるなんて思わないじゃない。大切なあの人がいなくなるなんて思わないし、自分の母校が、小学校でも中学校でも高校でもさ、大学校は知らんけど、専門学校、そうなるか、そういうのがなくなるとかさ、思わないじゃない。いつも通ってたさ、あのお店が、中華屋さんでも何でもいいけど、失礼します。ごめんなさいね。なくなるなんて思わないじゃない。ごめんなさい。盛大にむせちゃいました。ごめんなさい。亡くなるなんて思わないっていうか、明日今日亡くなるとか思わないや、考えないや、それ。
そう思って生活してる人なんてもうなかなかいない、なかなかいないと思う。忘れちゃうんだから、そういうこと。もう大丈夫。幸せだよ今日。うん、こうやってねインスパイアでも食べれてるってのは幸せだしまた本物に出会ったからインスパイアできると。インスパイアってよなんかとね。はい、いきます、お願いします。ミスター卵の黄身割り記事までございます。はい、お願いします。あだすこうです。あだす卵の黄身割りの仕事お待ちしております。よろしくお願いします。今のようにこのように美味しそうに割ります。あなたのお店のあなたのお昼ご飯晩ご飯目玉焼きの黄身きれいに僕食べなくていいです。割るだけでいいです。割る仕事やりますんで、お待ちしてますんで、よろしくお願いします。うん、こう、うん、これ、うん、これも美味しい。炊飯のカブ炊飯糖質糖質カット炊飯だ、糖質カット炊飯じゃないときはあ、出てくるんですよ十何国目。あ、仕組み上ね、まあ、紹介したじゃないですか。あ、こっちじゃない、やろう、山学校の方だ。食じゃなくて、こっちの食じゃなくて、あれはそっちの十何国目はの炊飯には適してないんですよ。カットするにはね、普通に炊くにはできるんだけど、こういうことです。おいしす、あーだす、あーだす、あーおいしい、あーおいしい、あーあー本当美味しいよこの前先生、本当美味しい。いやいや、あーだっす、あーうるさいねうるさいっす。レンジ機能じゃなくてオーブン機能だったんじゃない、こんなカリカリになってんだよ。どういうことだよ、ラップしてレンジ上じゃないから。
おいしい、おいしいって食べ進めていったらね、終わりはあっという間にやってくるよ。もうこのまんま、あんましかないです。あっという間です。寂しいけど満たされていってるよ、心も体も。しかし米おいしいわ。これで 45% くらいだっけ、確かですよ。って打つんだから信じらんねえ。もっとね、美味しくなくなったりしてんだったらわかるけど、すごいよ。世の中にはこうやっていろんなね、新技術を開発する天才たちが、天才の皆さんがたくさんいて、山に行かなきゃなかったんでしょ、ね、手のひらでこうするしかなかったんでしょ、手づかみで食べるしかなかったんでしょ。海の近くに住んでる人しか食べれなかったんでしょ。食べれるかどうか実験して大丈夫だった人、亡くなった人、そういうことでしょ。もうこれいきます、このままいきます。あー割れてる。うん、いやおいしい。うん、塩コショウちょうど、塩コショウちょうどでした。もう終わっちゃう、うん、なんかそうやったら食べるな、このボールね。
ごめんなさい。今余計なこと考えたから。久しぶりに。持ってるの？ビフェとか。なんか落とすな。ほんとごめんなさい。そういう。食べ放題系？食べたいなって今考えてたんですよ。集中しないか。最後デザート、めちゃめちゃ美味しかった。すごい豪華だった。今日もな、またどこに。ということで、お久しぶりの、めちゃめちゃお久しぶりのビーベントインスパイアド、よくできてると思うよ。よくできてるし近いと思うんですけど、ちょっとってかやっぱだいぶ違うな。まず肉質が違った。美味しいんだよ、美味しいんだけど今日は肉質が違ったな。それは正直に言います。いや、まあ、味は美味しいですよ。美味しかったけど、まあということは、まあ、こっちの後ろも美味しかった。スライドしてきたのね、無駄にしてないですから。ということで、めちゃめちゃはっきり言ったな。お久しぶりのビーベントインスパイアド。今日もとても美味しかったです。ごちそうさまでした。作ってる方の動画もぜひよろしくお願いします。頑張っちゃうと。